覇王色のパチンカス。ねえシャンクス、もうパチンコやめなよ。なんで毎日パチ屋に通うの。新しい台にかけてきた。そのかけて人生かけてんだよ。朝ごはんはそこら辺に入っていた雑草炒めだぞ。他の園長より落ちこぼれてるよ。スマイル食って爆笑したくないよ。シャンクス聞いてんの。うんとかすんとか言いなさいよ。じっと見つめられても困るんだけど、なんとか言いなさいよ。うせろ。いやお前うせろしか使えへんのか。もう跳ねるしかできない恋キングかよ。まあ怒るなって歌、お父さんは勝つまでやりたいんだよ。昨日負けた分を取り返さないといけないんだ。安西先生も言ってたろ、諦めたらそこで試合終了だって。諦めないから人生終了してんだよ。パチンコで負け分取り返すよりワンピース取りに行けよ。いずれ取り返しがつかなくなるぞ。まあ怒るなって歌、お前は歌が上手いしアドレナリンがすごいから歌手になりたいんだ。なんだよ急に。まあそうだけど、それがどうした。そうか、ならこの借用書をお前に預ける。俺の膨れ上がった借金、いつか有名な歌手になって金持ちになったら返してこい。立派な歌手になってな。シャンクス、てか今日も当たんねえな。こんなに溶かしても当たらなかったら腹いせに覇気でも使って店員から客まで気絶させてやろう。気絶から逃げるな、しょうもな、逃げるな。そう、何を言っているんだ歌。お父さんは海賊だぜ。いいか歌、俺はパチンカスと言われようがシャンクスと言われようが大抵のことは笑って見過ごしやる。だがな、どんな理由があろうと俺が座った台が当たらないのは許さない。宝飾のパチンカス。少女台の格差一線、シャンクスも嫉妬。